としてないといけない。看護師さんとか、いわゆるサービス業の人とか、電話のオペレーターで、そこでもって問題になってくるのがカスハラ。肉体労働や頭脳労働よりもはるかに疲労度が高く、ストレスの質も深い、そういう労働になってきてるんだ。で、これが AI がどこまでそれを助けてくれるんだろうねというのが考えられているところがそうです。